ストラン空っぽのポケットをまっさぐって忘れた人からたどり着く予約は一つもありません森の小さなレストラン空席だらけのランチ時小鳥がパタパタ笑ってるチュルチュンチュンチュンチュンチュンチュルチュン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 আমি খুব অসভ্য ব্যবহার করেছি তোমার সঙ্গে।